はい、こんにちは。日本改革党くつざわです。ペリズマイ様、ペリズマ様、シンテラ様、ご支援ありがとうございました。何度も何度もご支援いただき、誠に、ありがとうございます。ペリズマイ様とペリズマ様はご夫妻なんですけれども、別々に、ご支援くださるという、私にとっては誠にありがたいことなんですけれども、ありがとうございます。ありがたく頂戴して政治活動資金にさせていただきたいと思います。4月1日池袋にて、夕方ですね、午後5時から会場政策報告会やります。来てね。質疑応答がメインですが、なるべく多くの方に発言していただきたいので、質問していただきたいので、質問は簡潔明瞭にお願いいたします。東京新聞の望月磯子みたいに、長々大演説ぶって終わりでちょっと質問するみたいなのはちょっと遠慮してもらいたいなーって思います。6月27日 NHK 去年度決算発表。契約数4144万件マイナス11万件、受信料売上6725億円マイナス 1.1%、 黒字額263億円マイナス137億円、ということは2021年度は400億円儲けてたんですかね。ちょうどちょっきり400億円だな。繰越金残高2618億円。これ黒字額がそっくり増えたはずですよね。そうすると263億円増えたのか。金持ってんな NHK は、2600億円も。なんて騙されてはいけません。NHK はもっと金持っております。企業年金ってご存知でしょうか。 NHK 独自でやってる年金制度、職員は給料から天引きされて積み立てしてるんですけれども、それがですね、1兆円近くあります。NHK の正規職員って1万人なんですけれども、全員に1億円配れる金額、 NHK年金基金っていうので1兆円近く持ってます。すげえ金持ち。一般反応です。未契約訴えるとか言うからテレビ捨てたわ。この人潔いですね。確実に削減したい固定費の一つ。一体どういうやつが新規契約してんだろう。これ割増金でビビり上がった人ですね。邪魔表示消すために NHK に本当の住所氏名を言っちゃった人と、ケーブルテレビに契約してて NHK とは契約していないって人しか対象でないって、割増金対象でないって何回言ってもなかなか広がらないもんだな。人口減ってんだから当たり前だろ。スマホがワンセグ切り捨てた、これがミー。うちもこの前解約したわ。意外と簡単だった。昨日あれ見たって話してる人が本当に減った。いるんですかね。昨日の全員集合見たなんて、私が子供の頃はそういうのがありましたけれども、今そう言ってる人いるんでしょうか。いるんでしょうか。いるんでしょうか。まあ今昔より個人主義になって、どのドラマが好きとか、どのドラマ見てるとかいうのもはばかられる世の中になりましたけれども、試験です。11万件減少ざまーっていう意見は多かったんですけど、そう感じた人は騙されてます。共同通信の記事には契約総数4144万件が書いてありません。これは私NHK 経営委員会議事録から引っ張ってきた資料に、書いてありました。4144万件契約総数、母数がそれだと11万件って誤差だよな。NHK の仲間の共同通信はですね、11万件減少ってことさら強調して弱ってるふりしたい NHK をアシストしております。2022年度死亡者数は156万人でした。当然ながらほぼ高齢者さんたちですよね。で高齢者の独居率は約2割なんですよ。それなんで30万世帯強が消滅したと考えるとですね、契約数減少は、もっと多くないと不自然。30万件以上ないとおかしいんですけど、まあ世帯件数は微増しておりますけれども、これは平均世帯人数が減少したからですね。平均世帯人数の減少は右肩下がりで全然止まる気配ありません。
つまり一人暮らしとか少人数で暮らす、大家族が減っている、一人暮らしが増えているっていうことなんですけれども、2022年度新規契約数は過去最高の192万件でありました。特に割増金制度開始前の2月3月は前年度比の倍以上の20万件以上の新規契約がありました。割増金の脅しがですねすっごい効いてて、新規契約が増えて30万件以上減少しないとおかしいのが11万件の減少で済んでしまったと考えるのが妥当であります。NHK はね、内心ね、しめしめって思ってる。11万件で済んだ。割増金の脅し、すげえな。って思ってるはずなんですけど、外に向かってはですね、11万件減ってもうた。大変だってアピールしてるはずなんですね。共同通信も、さっとそれを察知してアシスト。NHK 経営委員会議事録によれば、今年度の受信料売上を6400億円と見込んでおります。今年6700億円。去年は6700億円、今年は6400億円、300億円ぐらい減るだろうって見込んでおります。去年実績は6725億円か。この分は繰越金を取り崩すことで補填する計画らしいんですけど、2600億円ぐらいあっからな、繰越金な。毎年300億円赤字こいても、まあ7、8年は持つっていう、計算ですね。7、8年も持つかなーって私は思ってるんですけども、それを持たせないために今後もデモやりますけれども、真夏の7月、8月は休ませてもらいますけど、9月、10月からまたNHK スクランブルデモ、あるいはネット聴取反対デモを再開しますんで、皆様よろしくご参集ください。それだってですね、人口54万人の鳥取県の一般会計予算が3350億円ですよ。それの倍。こんなのおかしいだろ。したらね、人口100万人規模の自治体、例えば仙台市とか、どのぐらいですかね、川崎市とか、世田谷区は95万人だっけな。それの一般会計予算と同等の、金売り上げてるんですよ。こんなのおかしい。ツイッターアカウント5000万を検索してもですね、割増金請求されたって、ツイートないんですよ。見当たらないですよ。脅しの効果があったからそれで満足して、もしかしたら割増金請求一件もやってない可能性あんなぁ、なんて思います。岸田政権がレーダー照射事件も、フッ化水素横流し疑惑もうやむやなまま、韓国を貿易ホワイト国に戻した理由は、対韓国輸出の急減ではなかろうか、っていうのを思いつきました。今日ですね。これがですね、対韓輸出額なんですけれども、2021年、5.5 兆円だったものが、まあ上のブルーの線なんですけど、2022年は1兆3417億円に、ガグーンって落ちてます。上のブルーの線。メルマガ当院の方は、この画像も貼り付けてメール送信しますんで、ちょっとご覧になってみてください。1兆3417億円って書いてありますね。まあまあ、どれが大幅に減ったとかはなくて、どれもこれも4分の1なんですよ。たった1年で約4分の1に落ち込んでて、大草原なんですけれども、これ韓国をお得意様とする企業は、冷や汗でしょうね。理由はですね、これサムスン不調、ヒュンダイ不調、半導体不調、特に中国が買ってくれなくなった。自分で作れるので。で、韓国経済がどこもかしこもダメダメ。自営業のですね、融資金の滞納率が過去最高なんてニュースもありまして、金がとにかくないから日本製品を買えないからと推測。韓国って日本から部品買ってそれ組み立てて輸出するっていうビジネスモデルなんですけれども、売れなきゃね、自分で作った製品売れなきゃね、部品も買えないわけでね。仮説、日本製品を1日150億円以上買いまくっていたのが37億円に落ち込んだ。韓国を得意先としている日本企業が政府に韓国優遇を泣きついた&アメリカに助けてやるって言われた。これ駐日アメリカ大使エマニュエルってやつが、ホワイト国復帰を喜んでましたんで、まあアメリカにもなんか言われたのかな。なんか日韓スワップも再開しそうな報道はあるし、ゴミメディアは盛んにそれを応援してるしで、この推測は自信あります。つまり韓国経済が死にそうだから、
どうにか助けてやってほしいって日本企業とアメリカ政府から言われた。あんで、できること何でもしますかねっていう話。復活水素売るなら売るで、足元見てぼったくてやれんすよ。どうせ必要なって言うんだったらさ、買えば買うほど経済傾くぐらいにぼったくってやれんすよ。それが竹島占領中の軍事敵国に対する正しい振る舞いっていうもんですね。西村経産大臣記者会見。復活水素横流しが発覚した場合、韓国政府が適切な対応を行うと書面で合意した、覚書を交わしたんですって言ってましたけれども、韓国政府自体が横流しの犯人なのにそんなことをできんのって話、信じられっか。そんなもん、約束なんか無意味だわ、あそこは、約束って概念ねんだからっていう非難轟々でありました。一般反応です。共同がよ、報道したのが共同通信で嘘じゃねえよ、そもそもこれが嘘じゃねえよっていう憶測ですね。桜ウイロー大歓喜。桜ウイローっていうのは共同通信記者で、勤務中にツイッターで罵詈雑言、我々日本人に対するヘイトスピーチ、罵詈雑言を撒き散らしていて、処分された人間ですね。外交の敗北。何回騙されたら気済むんだよ。自民党には投票しで、騙されたと気がついてアホの騎士だと呼ばれる。騙されるバカは何度でも繰り返すというが、これはひどい。害しかない敵国になんでそこまで情報すんの。維新さんはこれを選挙の争点にすれば勝てるで、問題はそこだけじゃないっしょ。レーダーと徴用工問題はどこ行ったんだ。皆さん不満豪豪、1日150億円の売り上げがですね、竹島奪還や日韓断交を阻んできた最大の圧力、であると私は考えております。日韓でなんかあるっすね、こいつらがシャシャリ出てきて、まあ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 つって自民党に献金する政治資金パーティー券をごっそり購入する、場合によっては選挙の票集めや選挙ポスター貼りを協力する、この韓国がお得意様っていう日本企業の連中ね、それが去年37億円に減ったってことはですね、誠にめでたいことである、韓国の尻並み隊っていう圧力がざっくり4分の1になったってことで、自民がそいつらに向けてのやってる感出してですね、ホワイト国に戻そうが通貨スワップ再締結、これ噂ですね。それに向けて会協議中なんて報道ありましたけれども、まだ決定したっていう報道はありません。で、ウォンの信用を多少上げようがですね、韓国経済がズブズブズブって沈んでって、購入額がもっと減ることを希望しております。それだと多くの日本企業が倒産するって知らねえよ、そんなの。そいつらだけ被ってりゃいいんだねえの。大部分の日本人は関係ねえんだから、それどころか韓国に対してはイライラさせられてばっかりなんだから、知らねえよ、なんてね。敵国に物売って儲けてんのが悪いでしょ、そもそもが。そのまま潰れろ、全部。全部潰れた時に、つまり、韓国に対する輸出がゼロになった時、つまり韓国が何も買わなくなった時、日本の製品をね、そうなった時初めてきちんと敵国認定できて全力で殴れるようになるんだからね。場合によっては竹島奪還できるでしょ。ずっとお前ら何十年もレンタルしてるみてだけど、レンタル料払え、年間1兆円として60兆円払え、で無理難題吹っかけて利子 14% とっから、滞納したら来年にはもっと増えかんって脅してですね、そんでね、嫌だっつったら、じゃあ何にも輸出しねえとか何にも買ってやんねえとか、あとは関税をですね、日韓貿易の関税を輸出に言うともにですね、じりじりじりって上げてって買えなくする、売らせなくするであるとかですね、そういう嫌がらせすればいいんじゃねえの、なんて私は思っておりますけれども、そういうわけで7月1日ですね、政策報告会、やりますんで、皆様よろしく、ご参加ください。デトックスジャパン。